皆さんこんにちは、鍵盤奏者ハヤトです。今回はですね、戻ってくる下回転サーブということについてお話ししたいと思います。まあ、よくですね、上級者の人とかがですね、うわいってえいっとかけてですね、出したサーブがポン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 って戻ってくるっていうのをね、ああすごい切れててかっこいいなって思うじゃないですか。だから私もそういう切れてて戻ってくるようなサーブに憧れてですね、ちょこちょこ練習してるんですけども、ただこのサーブが戻ってくる原理というものが分かってくると、そこまで上級者の方じゃなくてもですね、割とできるのかなと思います。で、卓球っていうのはこの軽いピンポン玉をこのラケットのゴムの張ったラケットで打って飛ばすとか回転かけるとかっていうスポーツになりますので、何をやるにしても物理的に考えるっていうことが大事なんですね。速い球を飛ばすのも物理ですし、回転をかけるっていうのも物理なんですよね。だから当然サーブを切って球が戻ってくるっていうのも、これも物理なんですよね。じゃあどうすれば球が戻ってくるかっていうのは、結論から言ってしまいますと、球が前に向こう側に行く力が弱ければ弱いほど戻りやすくなるんですね。で、逆にえいっと前に勢いよく飛ばすようなサーブだと、前に行こうとする力が強すぎてどんなに回転かかってても戻ってこないんですよ。台から出ちゃいますね。で、逆にふんわりと前に行く力が弱いサーブを出せばですね、そこまで回転かかってなくても戻ってくるんですよ。ちょっと軽くやるとですね、前に行く力が強いこういうサーブを打ってしまいますと、すぐ台から出てっちゃうので戻ってこないんですけども、前に行く力が弱いふわっと前に打ち出すのじゃなくて上に打ち出す感じでふわっと、でも今こう止まってますよね。今ほとんど回転全然かけてないのにちゃんとここで止まるんですよね。じゃあ少し回転かけてあげると、ね、もう戻ってきますよね。ですので、これぐらい上に飛ばしてですね、戻ってくるっていうのはそんなに難しいことじゃないので、ぜひこれ1回ね、初級者の方でもやってもらいたいんですけども、で、上にふんわり飛ばしてますので、当然ラケットは上から下に振るのではなくて、どちらかというと下から上にすくい上げるような感じで振ります。そしてイメージとしては、球の向こう側を捉えるようなイメージで、ラケットの角度はこういう角度ですね。すくい上げる角度。で、下から上にすくい上げてあげると、もうこれだけで、ね、球は戻ってくるじゃないですか。ですので、なんで戻ってくるかっていうのは、回転がものすごいかかっているから戻ってくるわけじゃなくて、前に行こうとする力が弱いから戻ってきやすくなるわけですね。だからサーブが戻ってくるからものすごい切れてるわけでもなく、サーブが戻ってこなくて台から出ちゃうからといって全然回転かかってないよねっていうわけでもないわけですよ。そこまで回転がかかってこなくても戻ってきますし、ものすごい回転かけてても戻ってこないっていう場合もあるわけですよね。あくまでも前に行く力が強いか弱いかの違いってことです。で、前の動画でもお話ししましたけども、このふわっとね、ふわっと出すサーブっていうのは非常にコントロールが難しいんですよ。ですので、中級者ぐらいまではふわっと出すサーブよりもこの台に直接ぶつけていくサーブっていうのをまずはきちんと出せるように練習した方がいいかなと思います。で、ふわっと出すサーブはコントロールが非常に難しいんですけども、
まあ、上級者を目指すっていうレベルの人たちには絶対必要になってくる技術ですので、まあ、日頃からこのサーブを練習しておくとサーブのコントロールが良くなったりとかボールタッチが良くなったりとかこのスピンを強くかけるっていうのは何をやるにしても応用が効きますので、まあ、実際に試合で使えるか使えないかっていうのは別としてですね練習をしとくのはいいかなと思いますので、でまず最初はこうやってふんわりと飛ばして戻ってくるっていうのをやるんですけども、それをだんだんこのスイングを速くしていってですね、で当然スイングが速くなればなるほどですね、まあこういう感じでスイングを速くすると飛んでっちゃいますので、ボールが飛んでいかないためにはですねなるべくこの球を薄く当てるっていうことが大事ですね。ポンってねコツンって当たっちゃうと飛んでっちゃいますので、シュッとねシュッとかするように当てるっていうことですね。で前の動画でも説明しましたけども、より回転を強くかけるためにはこの当たる瞬間のスイングスピードっていうのをものすごく速く振ることが大事ですので、この手首のねこのしなり手首のスナップを効かせて切る、であとはね体重移動だったり腰の回転だったりとかですね、とにかく当たる瞬間のこのえいっていうスイングスピードを速くしていく、で全力で振れば振るほどですね球っていうのはバーンって飛んでっちゃいますので、それをいかに飛ばさないようにコントロールしてものすごく切れてて短いサーブが出せるかっていうところがめちゃくちゃ難しいんですよ。でこの振るスイングの角度もですね、まあ、下から上に振るとちょっと難しいなっていう場合にはある程度水平に振るっていうのも試してみたりした方がいいかなと思いますので、まあとにかく思いっきり振ってるんだけど、ものすごい速く振ってるんだけど球はゆっくり前に飛ばす、ふんわりと飛ばすっていうことが非常に難しいので、どうしても台に入れようと思うとゆっくり振ってこういう風にやりがちなんですけども、それだとなかなか質の高いサーブっていうのは出せないので、スイングは思いっきり振ってるんだけど球は飛ばさないという、飛ばさない技術っていうのが必要ですよっていうことは前の動画でも言ったんですけども、ですので自分なりにいろんな打ち方をこう研究しながらですね、どうすれば思いっきり切れた回転のサーブが台から出ないで戻ってくるかっていうのをいろいろと試しながらやってみてください。このチャンネルでは初級者の方でも分かりやすいように卓球のいろいろな技術を紹介していけたらと思いますので、興味のある方はぜひチャンネル登録お願いします。ありがとうございます。